白花タンポポとは、菊花タンポポ族の一種で、多年生植物。日本在来種。関東、北陸地方以西に自生する。東北地方以北で唯一確認されている、竜雲院境内の白花タンポポは移入されたと推測されている。2月から5月にかけて、白い花をつける。頭花のサイズは、直径3.5から4.5センチメートルほどになる。 白く見える部分は、舌状花の花冠で、中央の花中部は金色である。舌状花は一つの頭花におよそ100個ほどで、他種と比べて比較的少ない。ゆえに結実する種子も比較的少ないが、他の日本在来種の主なタンポポとは違い、5倍体で単タ,タメ生殖が可能である。本種は、関西タンポポを種子親とする雑種起源であることが確認され、 また、ケイリンシロタンポポが、花粉親としての条件を満たすことも確認された他の、タンポポより絶常花が少なく、白色なので区別は容易である。日本には、白花タンポポと蒸気のケイリンシロタンポポ以外にも、白いタンポポは存在する。他に、花びらの色が薄い関東タンポポを、薄白関東タンポポと呼んで区別する場合がある。ありがとうございます。